seurauslasminen sanomat
去年がすごいな。ほら、ほら、自分、あ、こんなんで、赤さんにて、赤が聞いた、こっちに、前なのかこと、えー、こんなんな、はい、だ、いや、僕は、こんなこと、じゃあ、うん、だ、俺がよ、めっちゃもんでました。それだけ、そしたら、俺、もう、こいつは、じゃあ、ぐらい、や、これ、の、は、はい、はい、あ、さんじ、だって、じゃあ、さんじか、じゃあ、ね、3年まで行くね。だな、そんな、ローカーが、や、おかしな、けど、あとミッション2名やって、けど、さあ、じゃあ、名前を
Neutro, presenta sensazioni poi sarà passate. Oh, che ero